どうぞ皆さん盛大な拍手を。ウクライナカラーの中に子どもたちが笑顔でいるということです。なかなか笑顔が戻るのは、厳しいところもあるかもわかんないけども、まあ、子どものその無邪気な心でウクライナを再建してもらえればなと思います。ウクライナの子どもたちが平和な世界で元気に育っていただけるように、そういう思いと願い、祈り、ただそれだけです。ひまわり自体がこう元気を与えてくれるような花だと思いますので、それで描きました。